まるでそこだけ空気が違うみたいだった。国立魔法大学附属第一高校2095年度入学試験トップの成績を収めたのは彼女、芝美雪さん。魔法、このおとぎ話の産物は21世紀初頭に現実の技術として体系化されて、世界各国は魔法師の育成に競って取り組み、この日本でも9校の魔法科高校が設置されていた。しかし国立魔法大学附属第一高校、今日から私たちが通う学校には、入学の時点から優等生と劣等生が存在する。でもそんなの納得できません。魔法科高校の優等生、2021年7月放送開始です。これからよろしくね、ほのか、しずく。